リリアルフォース GX1 ウォーカーツ 30g のタイピングオンです。デスクワーク、ゲーム用とどちらもストレスフリーで使用できています。専用ソフトウェアで光り方や色を変更したり、アクチュエーションポイントを変更したりできます。価格は33,000円と高いですが、ラピッドトリガー搭載でデスクワークにも使用でき、静電容量無接点方式特有のタイピング感を味わうことのできる唯一無二のキーボードです。